こんにちは、あやチャンネルのマミーです。保護犬戦隊保護犬者です。保護犬戦隊保護犬者の制服がやっと揃いました。なかなかね、夏のね、保護犬者の色が集まらなくって、いろいろずっとずっと探して、やっと、なんとか色を揃えましたよ。はい、まずはこれ、ボスって書いてあります。もちろんボスは、リーダーの保護犬グレイです。なのでこれは保護犬グレイが着る、制服になります。そして、こちらが、保護犬パーポですね。それからこちらが、保護犬レッドになります。こちらが保護犬ピンクです。保護犬ピンクはね、サイズが XS です。なかなかね、 XS まである、あのこうピンクっていうのも見つけるのが大変で。そして、こちらが保護犬、ブルーです。保護犬ブルーもね、これと同じ種類、こっちかな、同じ種類のを、前ね、買ったんですよ。でも色がすっごく薄い水色で、なんかパジャマみたいだったんですよね、着せたら。全然かっこよくなくって。なのでもう一回今度違うとこのやつをね、注文したんです。なのでちょっとね、みんなはこれね、ノースリーブなんですよね、こんな感じで。だけどちょっと保護犬ブルーだけはどうしても同じのが見つからなかったので、この半袖に、なります。でもこれだとね、しっかりブルーっていうのがわかるのでいいかなと、思います。やっとね、みんなね、お揃いでね、お揃いというか、まあ色が揃ってね、保護犬者、夏出動できるようになりました。はい、夏の制服が来て、まずは最初の、仕事はもちろんご近所パトロールです、これからね、ご近所をパトロールしに行きたいと、思います。今回はね、ちょっと制服が見えるように、ハーネスではなく首輪にしてみました。ちょっとね、ノエルが歩けるかどうかが不安です。首輪で多分他の子はいけるかなと思うんだけれども。では、ちょっと、首輪で挑戦、そして、夏服初出勤の、ご近所パトロール行きたいと思います。はーい、始まりました。保護犬ピンクの歩かない病です。保護犬ピンク、パトロール行くよ。保護犬ピンク。パトロール行くよ。おーい、歩いてください。ダメですね。もう駐車場から出ようともしません。保護犬ピンク。夏バテなのでしょうか。そこまで暑いとも思わないんだけれども。ダメですね。そうやってやっていると、こちら保護犬パーポー、保護犬ブルー、保護犬レッドは駐車場の草を食べております。さすがリーダー、待っています。ごめんね、ちょっと保護犬ピンクが動かないから抱っこするね。さあ、見回りはどうでしょうか。あんまり人もいませんね。ボス似合ってますよ、この制服。はい、保護犬パーポーも頑張ろう。今日はここの中をちょっと入っていきたいと思います。保護犬ピンク、歩いてよ。保護犬ピンク、歩いてパトロールしようよ、みんなと。ね。
さあ、みんな歩けるかな？あ、行こう。あ、行こう。あ、おいで。はい、さあ、行こうか。さあ、行くよー。ほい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 。はい、みんな行くよー。やっぱりダメですね。保護犬レッドじゃないや、保護犬ピンク。歩きませんねー。ダメですか。はい、以前ね、紹介した公園に到着しましたよ。相変わらず誰もいませんね。怪しいやつもいませんね。さあ、みんな、歩こうか。とりあえずはね、怪しいものもなさそうなのでね、普通に歩いていきましょう。はい、こんな感じでね、ちょっと記念撮影もね、してみました。あ、落ちちゃった。はーい、自宅に到着しました。はい、ナイトくんも来たね。これ撮ろうか。はい、じゃあね、今日もね、何事もなくね、平和なね、街でしたね、街の、お散歩はね。あやチャンネルは、元保護犬たちとの日々の様子をお届けしています。保護犬戦隊保護犬ジャーは毎週日曜日夜の7時に、配信しています。チャンネル登録まだの方、ぜひぜひよろしくお願いします。Thank you for watching. See you again. Bye.